と寝る。前回はこの下のね、マーカス、脱獄キングのマーカスの抜け道を発見して、扉があったからその鍵をね、鍵をどうにかしなきゃいけないと、焼却場の、よし監獄島から抜け出しルルたちが待つ空っぽ島に帰れるだろうか。さあ、はい、今日も頑張ります。どうする、どうしたらいいんだ。今日もとりあえずひとまずは夜になるまではやっぱ下には脱獄のあれはできないから、この午前中に何？やばい、バレたか、バレたか、やばいか。午前中にできることをやる。待て、俺が一番だこいつら早いんだよな。待て、囚人逃亡、貴様らとんでもないことをしてくれたな。日頃の恩を忘れ、貴様らは俺の顔に泥を塗ったのだ。絶対に絶対に許さん。さあ駆け足で畑にいる監視長様のところへ向かえ。ワンテンポ、毎日ワンテンポ遅れる、それは申し訳ないと思ってる、まず、野菜炒め取って、まあもう別に魔物の餌そんないらないと思うけど、一応ね、一応作っとこ。んで、監視長、隊長に報告。全員揃ったな。私は残念だ、昨日の夜この坊内でよからぬことをした者がいる。あ、はい、僕見ました。一番後ろの荒くれのやつがなんかやってました。はい。え？見ました。後ろの荒くれのやつです、それ。エッチな方。エッチな方。殴り出ない気か。まあいい、少し考える時間をやろう。それぞれ好きに時間を使ってよい。正直に名乗り出て許しを請うか、あくまで隠すか、よく考えるのだ。お前だ、お前、お前。絶対あいつじゃん。適当に言ったけどあいつじゃん。何なんだ、そんなにやばい本なのか。そりゃもう、そりゃもうやばいもんだよ。ここには監視もいるし話しにくいか。それもそうだな。じゃあ俺についてこう、あっちで話そうぜ。エロ本か。エロ本って大人になったら買わないよね。不思議なもんで、結局さ大人になったら AV 見るやん。結局エロ本って結局中学生とかのものでしょ。中学の時買ってたの。そうか、船長のエロ生きてやがった、安心したぜ。脱獄王のメモリー、牢屋の下の地下道、それに焼却場か。お前ずるいぞ、一人で勝手に面白そうなことしやがって。どうしても行かなきゃダメですか。え、囚人、もちろんだ。焼却場の掃除は自由時間に優先する。さあ早く行け、自分の舌で舐められるまで磨き上げてこい。そうだね、待て、俺が行く。代われ、僕の代わりに掃除に行ってくれないか。いいよ。貴様らが焼却場の掃除に行くんだらいい度胸で。はい、舐め回していきます。だったらしょうがない、掃除はなしだ、なんて言うと思うか。監視に言えば鍵を渡してくれるな。そいつで、扉を開けた。オッケー。
よし、進んだ。こっちか。鍵をくれ。こいつじゃない。お、こっち来んの初めてだな。あいつ、すいません、すみませんでした。うん、こっち、ここか。死にたいのか。ほう、貴様らが焼却場の掃除担当になったか。いい心がけだな。はい、僕に任してください。そして、看板の奥にある天国の炉の中に骨をすべて拾う。はい、炉の中の骨な。はい、わかりました。まあけど鍵もらったのはいいけどさ、返さなきゃいけないでしょ結局。鍵、あ、けどこれでもう、ここの鍵は開けたままにしておこうぜ。そんなんバレるでしょ普通。開けたままにしてたら。とっとと炉の中の骨。オッケー。これを壊す。え、なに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 。ああ、それがあんのか。ちょっと待って、これは何だい。薬草、薬草きた。これは壊せない。開けとこ。あ、ちょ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 、それ落ちるか。けど薬草はちょっともったいないから使わないよ。骨なんか持ってても仕方ない、その辺に置いとけよ。ぷいっ。ん、だが牢から出ても島から出られるわけで、これからどうする。船を探さなきゃ。地下道の壁を掘る方法を探す。そうだね、ハンマー。はい、わかりました。ハンマーか。ハンマーとかだから、エテのビルダー道具どこにやられたんだろう。せでしょ、キリ君。死んだ目で作業に当たるもの。その電気さんらは囚人の自覚が足りんのだ。まあいつか適当に理由をつけて懲罰棒にぶち込んでやる。早く帳場そこにいる。大きい寿司に合わせてやりてもだな。まあそっちもちょっと。ああ、大きい寿司がハンマーを持っているんじゃないのかい。ほう、ってことは何か悪さして懲罰棒にぶち込まれなきゃいけないというわけってことで、エッチな本を見つけたのは、エッチな本を、持ってたのは僕たちですというふうにすることによって、これ何、特に何がってわけではないな、ここ。よし、っていうことだな。つながった。うぐぎぎぎぎ。私の美姿にもかかわらず、例のあの本を隠した犯人がとうとう名乗り出なかったのだ。とても残念だが、これでここにいる全員が懲罰ボクリになるということになる。待て、持ち込んだのは俺たちだ。貴様らがあのエッチな本を。貴様はまさか囚人どもをかばうつもりか。いいだろう。では6207番と6208番、貴様ら二人は懲罰棒送りだ。よしよしよし、これでいい。
没収。薬草がせっかく拾ったのに、また裸にされちゃった。ここは一体、トロルじゃん、トロール、トロール。監守長、死にたくなければ空いている牢を探せ。牢を探し死ぬ気で駆けずり回るがいい。殺せ。これワンチャン、ワンチャン、ワンチャン殺せんじゃない。うん、やめよう、やめよう、やめよう。空いてる牢、空いてる牢、入れて。鍵がない。いやー、え、なにこれ。そんなに牢に入れなかったか。では、そこが貴様らの寝床だ。光のない懲罰房で、いつもの牢がいかに天国だったか知るがいい。どうして本を持ち込んだのが自分たちだって嘘をついたのか、だって。これ踏んだらダメージが。うん、ダメージないわこれ。さすがにこれ毒沼は踏んだらまずいよな。どうすんの、出れないよ。お、今のは大木槌のうめき声、理性なく全部壊す恐ろしい大木槌だ。大木槌の恐怖に震えながらしばらくそこで反省することだな。寝るとしようぜ。ぐっすり眠ればいい脱獄の作戦が思いつくかもしれない。それに、うん、なんで落ち着くんだ。そして二人はいつしか深い眠りに落ちた。事故。ハーゴン様、暗い闇の中に声が聞こえる。これは夢を見ているのだろうか。ハグン様、我らが主、大神経ハグン様。おう、憎きビルダーが各地でものづくりに手を染めております。しかし一方で世界の島々が壊れ消えていっている。我らには時間がないのではありませんか。破壊神様はいつお目覚めになるのです。いつ我らを救済してくれるのだ、くださるのです。ハグマさん、我らの祈りが届いていますか。どうかどうかお答えください。いない。ハグマ様をお待ちします。どうか早く姿を見せください。指導だもん、だって今エテの横にいる指導がハグマ様でしょ。滅びの日の前。うん、なんだ今のは。夢か。幻、滅びの日、なぜ俺があんな夢を。だが夢にしちゃ妙に。はい。死んだ。あ、生きてる。出よう。うん、外に出てくるがいい。はい。最高の、最高の寝床でした。ありがとうございました。昨日はあんなにうなされていたではないか。おっと、そうだ、懲罰房の凶暴な大木槌ってのはどこにいる。指導か今の。そこの牢屋の中だ。
興味があるなら先輩に挨拶してこい。自分たちがああならないようにな。あ、囚人か。囚人なんだ。大木槌もてっきり敵側だと思ってた。囚人側なんだ。ガルル。なんでハンマー取らないの？ハンマーは大木槌の体の一部なのかな？もしかしたら。まあ名前が大木槌っていうぐらいだから。血が通ってんのかもしれん、あのハンマーにも。大木槌の大木槌の大木槌の何のこと、何を言ってんだ。奪うのはかわいそうだ、仲間にしよう。そうだね、魔物の餌あるから簡単に連れ出せるとも思えないぜ。とにかく大木槌の居場所は分かった。後で改めて作戦を練ろう。分かった分かった。調べる。何ここ、何もない。行こう。こっちもあったんか。ん、休む。こっちの方が良くない？こっちの方がいい部屋だった。ミスったな。遅かったじゃないか。先輩に挨拶はできたか。荷物は返してやる。今日からは新たな構成の始まりだ。返してくれるんだ。ありがとう。返してくれた。盾とかもちゃんと返してくれるんだ。懲罰棒はどのあたりだ？あれいつも朝朝礼してるとこだよね。これか。何？何をしている？勝手に宝箱に近づくんじゃない。貴様まさか他人の家のタンスを漁ったり壺壊して回るタイプの人間か。ドラクエ的ジョークだね。さあグズグズするんだ。オッケー、これを取るってことな、どうにかして。あー、なるほどね。わかったわかった。夜にここに来て取ってっていう話か。うん、そうだね。うん、オッケー、なんとなく分かった分かった。そういうことな。やばい、お腹の隙がやばい。食べるか。食べるってこれ1個しかないの。足りないよ。これはい、全員？うん。私たちのためにあんな過酷な場所に本当にすまなかったね。変わったわけじゃない。勘違いするな。ぶち殺すぞ。おお、ナイス。ナイス。ちょっと調理したいから、ちょっと待っとこう。なんか増えてない？増えてない。これを入れて、はい、よし。隊長、
優しい、軽めにしてくれた。はい、雑草な、雑草え、雑草、雑草はいいんだけど、なんか向こうにマーク出てんだけど、こっちか、ババアが呼んでる。うん、夢じゃない気がしてね。あの子に会ったかい。あの子は今でこそあんなだが、元はものづくり大好きないい子でね、教団の構成の果てにああなっちまった。だったら俺たちが仲間にして連れ出してやるだけだ、うん、被害者か、監獄島の被害者その一か、うんうん、作り方を教えてやがれ、教えやがれ、うん、あ、もうガンガン作ってるけど、めちゃめちゃ作っとるって。もう餌を作る、持ってるよ、いっぱいいっぱい持ってるよ、はい、うん、はい、制限時間内に与えると仲間としてついてきてくれる。何をどうするか俺には全然わからないぞ、うん、そうだね、うん、もうあいつを出したらもうすぐに脱出に向かわなきゃ、うん、何、あ、わかった、あーなるほどねなるほどね、うん、仕立て台、あー見つけた、それももう、それももう見つけてある。臭い紐、あとちょっとか、あとゴート銃、オッケー、ゴート銃、キャベツ、ここで草が必要になるわけな。これが15か。15。あれどっちだったっけ？こっちか。草糸の方だよな。で、これが20。こんなもんか、よし、20、あと2個、よし、収穫して、燃やそう、置いておく、置いておくじゃなくて、救出に向かう。食べよう。よし。はい。オッケー。できた。いいね、この人形欲しい、でも欲しい、これ、うん、あとはどうやって懲罰房まで行くか、夜でしょ、こっち来い、
なんすか。うん、命令がある。あそこに囚人を感じる見張り台がある。ボロが来ていて、そうだね、穴だらけだったね。うん、いいよ。砂で塞ぐのだ。砂持ってること知ってるんだね、ちゃんと。砂、マイクラだったらこれ砂落っこちちゃうよ。某マインクラフトだったらね。よし、肝心の懲罰棒はよく見えない。懲罰棒は向こうの奥の方だよね。見張り台がある。うん、よし、オッケー。すっ、終わりました。うん、なんだその偉そうな言い方。貴様、口の利き方には気をつけろ。懲罰棒の前にある見張り台も同じように修理してこい。見張り台の前に監視がいる。そいつに事情を話してから作業にかかれ。ウエスター。こっちだよね。こいつ、これって壊せるの？あ、壊せるんじゃん。うん、はい、修理をしに行きました。せいぜい見張り台の穴から落ちてバラバラになるんだな。貴様、言わせておけば。わかりました。砂がなかったらここから持っていけよっていうことか。そういうことな。どっから登るんだこれ。こっちか。何か落ちてないか。何も落ちてない。ボロボロじゃないか。誰かが作ったわけだろ。ハーゴンの野郎の教えとやらは全然行き届いてないんじゃないか。まあ確かに。うん、大木槌を助けるにしても監視がいて正面から行けそうにない。岩の壁の上の方にいくつか丸太が出っ張ってる。あそこを渡るのも楽しそう。あー、上のあれか。あー、なるほどね。さっさと畑の領地。はい、あれか。はあ、ってことはあっち、どうにかして上登らなきゃいけないわけか。土か、土、この砂積んで。あ、普通に登れるくない？あ、ちゃんと登れるようにできてるわ。オッケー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 。うん、はい、わかりました。何か作れないか。例えばエッチな本とか。作れるぜ。いいぜ。貴様が書くのか。はい、僕が書きます。夜の間暇を潰せるから。はい、
どこ？これ？うん。はい。わかった。あとはそうだな。一応いつもの囚人どもと話して役に OK。あ、これでエロ本もらうんだ。エロ本をもらって監視を引きつけてみたいな。よし。エロ本絶対あいつ。おい、エロ本貸せ。みーちゃんを見なかったか？見たよ。猫でしょ。うん。兄ちゃんに声かけて。はい。OK。あいつらあんまり目が良くない。OK。了解者。うん。抜け穴があるんだ。入り口の屋根にぽっかり穴が開いている。ほう。あとはいつ。うん。うん。お前か。お前か。まだ早い。そうだね、オッケー。けど今もう外出れなくなっちゃったから、あ、間違えた。一旦ぼーっとする。うん、よし。で、夜に勝負だね。ちょっといろんなことあったな。まずは、出てで、ご飯もらって、ご飯ください。ずっと抜き、ずっと抜き。わかったわかった、置いとく置いとく。置いとくよ。で、ここでいい。食べちゃったー、もういいや。食べちゃったらいいや。これを、うん、置いといて、ほい。よし。うん。で、こっちから出てくるわけな。オッケーオッケー。で、登って向こうに行くと。完璧だ。整った。脱獄は今日行ない。シドは掘って、シドは置いていこう。はい。オッケー。うん。しまずは大木槌な。あいつを仲間にする。夜が更けるのを待った。よし、作戦開始だ。すっ、作戦開始だ。破壊。うん。だがあいつは理性のかけらもね、凶暴な大木槌だぞ。え、あんなやつどうすんだよ。任してくれ。こいつ役立たねえな。やす役立たねえな。よし、行くぞ。まずは抜けていって、
焼却炉に来て、よし、ここから上に上がり、上に上がり、ここの鍵は開いてると、開いている、うん。そして見てみろ、エテ。しかしこいつら目が悪い。監視の目の前を通ると見つかってスタート地点に戻される。見つからないようにゴールを目指そう。 OK。 そっち？こっちか。さあ行くぜ。チンタラしてんじゃねえ。あ、みーちゃん。うん、みーちゃんだ。やばい、いるぞ。大丈夫なの？こっちか。うん。よし。臭そう。こっちを通る。こっちを通る。絶対このピチャピチャ音で気づかれるでしょ、この。み、あ、そうか、まあ耳、耳はあるか、ささ。耳、耳ないんかどうか、あるわな、そりゃ。骨だけど。んで？あ、おお、出た出た。読んでる読んでる。読んでるわ。エロ本読んでるわ、あいつら。で、こう来て。オッケー、任せて。こっからは俺の方が詳しい。何あいつは。二号棒。高いところに登るなら俺様の背中に乗れ。うん。あ、よの、お、いいね。スライムナイト、スライムナイト式だ。お、ジャンプ力も上がってる。2段の、2段飛べる。こうでしょ。え、ちょっとここ降りる。こうこうで、こっからこれ、こいつに乗って、うん、あ、なるほどね。ここもスライムで行くわけじゃないんだね。砂を使っていけど。わかった。し、こうして。怖いな。怖い、これ。ちょ。バレただろ、今の。今の完全にバレただろ。上から紐落ちてきたぞってなるだろ、今の。完全にバレたな。怖いなあ、ここ。こう。こっちか。マジか。あ、ここは普通に降りて。あ、怖え。帰りのルート。まあ、帰りのルートいらないけど。
万が一があるからな。一応組み立てといて。ここか。怖っ。落ちる。怖い怖い怖い。で、上に穴ぼこがあるから、そこから降りたらいいって言ってたよね。何もない?本当に。他に何もない?何もないな。なんか上になんかありそう。何もないか。なんもない。登れそうだけどね、こっちも。先を急ごう。スライム乗るのはいいけど遅いなこいつ。うん、なんだか怪しいぜ。壊すっしょ。もし飛び降りる、オッケーオッケー。ここで使えんのか。高いところから降りるときはスライムに乗って降りれば落下ダメージがなくなるよっていうことか。スーッ。ザルすぎる。ザルがすぎる。喋ってる普通に。閉めておこう。閉めておこう。ザルがすぎる。で、懲罰房に向かいますと。で、けどトロールのあいつどこ行ったんだろう。怖っ。で、鍵を使って開けて、うん、ガオー。怖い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 。あ、一回倒さなきゃいけないわ。あ、体力はそんなない。素手で殴るってシュールだよな。で、これをあげる。うん。効果あんのか。これ。うん。でででででティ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 。完璧なカメラワーク。どうしようかな。名前か。破壊、破壊と、うん、大木槌だろう。だいたいブラウンだろうな。つけるのはみんな、もう日本でこれやってるやつ全員ブラウンとかね、そういうことをつけるでしょ。もうブラウニーだ。ブラウニーのブラウン。大きい槌なのに。大きい槌なのにね。ね、だから、では、じゃあ、グリーン。グリーンにしよう。かっけ。今日からお前はグリーンだ。うん。細工はこれ。これを所定の位置に設置。よし。さあ、
一度懲罰房から出ようぜ。いやけどこんなすんなり行くはずがないよな。怖え。トロール来るでしょ、トロール。うん、いいか、監視に見つかるなよ。いいか、え、どうやって、どうやって、こっちか。え、こっち、こっちから行けばいいのかな。正面から出たら捨てばれちゃうもんね。ここ、ここ、びっくりした、バグったかと思った。戻ってきちゃった。あ、こっちか、こっち通れってことか。あ、なるほどなるほど。スーッと、うん、んで目印の場所をまで進んでみてくれ。はい、遠いな、向こうか。まあ裏通って、そこにも一人。なになになに、走らないで。ちょっと待って、むずない、むずないこのゲーム。ちょっと、ちょっと、ちょっと待って、ちょっと待って、走ったらいけないんだ、走ったらいけないんだ。うん、さっきまでよかったのにね。うん、さっきまで普通に喋ったりしてもよかったね。走っちゃいけないんだね。オッケー。ちょっとむずないこれ。ちょっと待ってよ、走ったらバレんだ。なぜ気づかない、バカなのかこいつ。こっちも向こう向いちゃったな。正面に立ったらまずいんだろうな。あー、いる。あそこまでの道はちょっと向こう、あいつが、あいつが向こう行ったら。来てる、来てる、来てる、来てる。焼却場の地下側で戻れば。焼却炉の地下道ってどこだったっけ。あそこまで行って奥だよ、向こうだよ。俺から行け。誰もいない、誰もいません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 。
よし。よ、いけるんかい。いけるんかい。うん。東側から回り込めば監視の後ろ側に出られるはずだ。はい。こっちか。目が悪いとか言ってさ、全然いいじゃんあいつら目。めっちゃじわじわ近づいてくるし、やられた、騙された。うん、よし戻るぞ。すっ、これでもう、けどこっからまたどうするかだよね。船の場所とかどこを掘るか、あるじゃん掘る場所いっぱい。うん、そうだよ。やすやす騒ぐんじゃねえ。うん、達成だぜ。明日になったらこいつに地下道を掘り進んでもらう。脱獄の結婚はいよいよ明日だ。ギャル喋れないのこいつは。うん、相談してみてくれ。オッケー、わかった。よし、よっしゃー。てんことで、こうこうとで寝ると。よしよし、今回もここでキリーからここまでにしよう。毎回毎回ここで埋めてベッド置いて終わるっていう。まあけど本当は次回ぐらいでちゃんと脱獄できそうだね。この監獄とシリーズ、監獄とシーズン3、監獄と次回でクリアできると思います。はい、では、ご視聴ありがとうございました。